どうも、福祉用具屋の後藤です。今日はですね、住宅改修みんなどう？おすすめの住宅改修5選をお伝えしたいと思います。当社はですね、住宅改修が結構強いと言われるんですが、私自身もね、結構得意な方だと思っています。皆さんは住宅改修得意ですか？さて、そんな中でね、私がよく提案する住宅改修の5選をお伝えしたいと思います。福祉用具屋さんって、レンタルと販売と住宅改修と、この3本柱でやってるところが多いと思うんですが、トータルコーディネートなので、これしかやってませんっていうのは、やっぱり今の時代ちょっと厳しいんじゃないかなと思ってます。やっぱりこうレンタルと販売と住宅改修、こうトータル的にね、ご提案できる福祉用具屋さんっていうのが一番いいんじゃないかなと思います。はい、住宅改修はね、介護保険の入り口になることも多いですし、介護保険が使えて1割負担でできますので、本当にね、コストパフォーマンス最強だと思ってます。はい、ちなみにですね、後藤ライフクリエーションが住宅改修が強い理由は3つあります。1つ目がですね、営業全員が、福祉用具専門相談員全員がですね、図面が書けます。はい、こんな感じです。はい、これ、図面が描けるだけじゃなくてね、一人で現地調査っていうのができたりするんですよね。結構ね、他の福祉用具さんやったら工務店さん連れてこなちょっとしんどいとか、っていうこともあったりするんですけど、そこでスケジュールが合わなかったりとか、うちはですね、みんな自分でできるので、この人一人が時間が空いてれば OK っていうスケジューリングもしやすいかなと思います。で、2つ目はですね、住宅改修専任者の手すり職人がいるっていう感じですね。こんな感じです。はい、自社でね、こういう住宅改修専任者っていうのを抱えてるっていうことは、工事のスケジュール取りやすいんですよ。ちょっとした修正であったりですとか、最悪ね、この工事の挨拶の時に、本人が、営業担当が行けなかったとしても、社内の人間が行けるっていうのも強かったりしますよね。非常にスピーディーな対応が可能です。3つ目は、外注比率っていうのが低いので、お安くリーズナブルにお客様に住宅改修提供することができます。後藤ライフクリエーションがね、住宅改修強い理由3つ、こんな感じです。はい、私たちはですね、介護保険の使えるものを住宅改修、またそれ以上のものを介護リフォームという言い方をしております。今回はですね、大きい工事ね、紹介したらキリがないと思うので、住宅改修ですね、介護保険の使える住宅改修を中心にお話ししたいと思います。しかも、うちって結構ね、施工事例が多いので、本当はね、いくつかもっとたくさん、ご紹介したいんですが、今回はですね、えりすぐりのものを5つだけ、ご紹介したいと思います。住宅改修の提案ってめっちゃ気持ちよくないですか？こう自分の提案した内容で利用者さんが、そんなんできるんやみたいな感じでね、ビタッとハマった時で、工事した後、うわ、これがあるから助かるわ、よかった、安心して生活できるわって言われたら、むちゃくちゃ気持ちいいじゃないですか。これ例えるなら、昔スロットでやってた大花火でリプレイ外しを、こうビタで、バービタで外すみたいなぐらい気持ちいいですよね。それでは行ってみましょう。はい、それではおすすめ住宅改修5選の1つ目は、玄関の変則手すりです。これはね、皆さんもちろん玄関に住宅改修で手すりって提案されると思うんですけど、縦とか横とか L 型とか、っていうのを提案されると思うんですが、私がおすすめしたいのはこの変則手すりですね。写真で言うとこんな感じです。この写真はですね、既存の縦手すりがあって、そこに横を付け足したっていう形なんですけど、それ以外にもこんな感じですね。はい、ちなみに皆さん、玄関に L 型手すりなんで付けるか知ってますか？はい、L 型の縦の部分っていうのは、上がりかまちの昇降の時に持って上がるためですよね。じゃあ下足の方の横手すり、あれは玄関に出るまでの姿勢保持で使うっていうのもあるんですけども、利用者さんが座って靴履かはる時に、次立つ時に持ち手がないんですよ。それがあの横手すりがあることによって、ちょうどいい高さに持ち手があって立ち座りすることができるんですよね。はい、でまた上がりかまち上がった後の廊下の横手すりっていうのもあった方が、歩き出しとかが安定するっていうのがこの変則手すりになります。
まあこういう形ができるのはね、やっぱ住宅改修ならではじゃないですか。やっぱりこのレンタルの手数料とかでしたらね、決まった規格大きさがありますし、決まった高さしかできないんですけども、こういうふうな変則手すりができるっていうのは、やっぱ住宅改修の知識があるないし、ちゃんと部材のことを知ってるからだと思います。はい、おすすめの住宅改修5選の2つ目は階段の内回りの手すりです。はい、階段の手すりって皆さんどうされてますか？一般的にはね、外回りでつけますよね。なんでかというと、外回りの方が踏みづらのところが広いから安全に、歩くことができますよ。ただこう外回りで、手すりをつけるときに、まあ、窓があったりとかね、あとやっぱ外回りなので結果的にこう手すりが長くなっちゃって予算的にオーバーすることってあると思うんですよ。でその場合は内回りで提案をします。内回りの方が使う部材も少ないのでリーズナブルに、ご提案することができます。ただ内回りっていうのはですね、だいたい斜めと縦と斜めとこう3本に分かれるケースっていうのが多いんですよね。ただそこで、うちではですね、こういうふうにつなげて提案することっていうのは可能です。これをするとですね、こう手すりを持ち替える必要がないんですよね。ずっと連動して、身体指示をしながらですね、階段の昇降っていうのが可能となるので、非常に安全でいい提案かなと思います。まあ、これをね、初めて見た利用者さん、ケアマネさんは、あ、こんなんできるんやねっていうふうに喜んでいただきましたし、今でも満足いただいてます。おすすめの住宅改修5選の3つ目はですね、はい、扉の交換、浴室折れ戸への変更ですね。当社ではですね、この扉の交換、この浴室折れ戸っていうのがね、実はめっちゃ出るんですよ。こんな開き戸がこんな感じに折れ戸でなるっていう形ですね。はい、開き戸ってこういう風に開くので、どうしてもね、洗い場が狭くなっちゃうんですよ。はい、ただ折れ戸にするとですね、この開くストロークが半分になるので洗い場がね、広く使えます。またシャワーチェアを購入される方とか、入浴介助が入る方っていうのは洗い場をある程度広く取った方がいいと思うので、非常に折れ戸っていうのは便利かなと思います。はい、折れ戸のいいところはですね、あのスペースだけの問題じゃなくて、開き戸だとこの前後の体重移動が必要になりますよね。またこう出る時とかもこう後ろにこう開かなくちゃいけなかったりとかね。はい、ただそれを折れ戸にすることによって体重移動が左右にペシャンペシャンとなるので、ふらつきや転倒を抑えるっていう効果もあります。またですね、皆さん思ってはると思うんですけど、いやそんなん扉の枠とか変えたら値段も高くなるし大変なんじゃないのって思ってはる人いると思うんですけども、実はですね、扉の交換はですね、カバー工法と言いまして、今まあ扉の枠はそのままで、そこにアタッチメントをつけて折れ戸をはめ込むっていうやり方があります。まあ、非常にね、簡単で時間的にも半日もかからなくできるので、非常に私はですね、一押しの住宅改修になります。ただですね、折れ戸にも弱点が1個だけあります。折れ戸の弱点はですね、あの扉がこう折れちゃうので、開口幅がその扉の厚み分ちょっと狭くなっちゃうので、もともとその開き戸、扉が狭いところっていうのは折れ戸に向かないかもしれませんね。はい、おすすめの住宅改修5選の4つ目はオフセット手すりです。はい、具体的には浴室のオフセット手すりと思っていただいたらいいかと思います。結構ね、浴室入る時の手すりと出る時の手すり、こう扉を挟んでね、こうこっち側にもこっち側にもつけてるケースってないですか？あれって、まあ、手すりの本数が増えるっていうのもそうなんですけども、こう例えば入る時にこう持つ時にこういう風に握りにくいんですよね。握りにくい、うん、なので、握りにくいっていうことは十分な姿勢保持が難しいっていうことですね。はい、このオフセット手すりをつけるとぐわっとあの出てくるので、入る時にも出る時にも両方側から持ちやすいっていうことですね。はい、ただこれはですね、先ほどご紹介した折れ戸とセットの方がいいです。一応開き戸用のオフセット手すりっていうのもあるんですけども、ちょっと出幅がね、ちょっと奥行きが大きかったりするので、できれば折れ戸
にされた利用者さんに折れ戸用のオフセット手すりっていうのをつけてあげると僕は非常にいいんじゃないかなと思います。はい、おすすめの住宅改修5選の5つ目はですね、扉の丸ノブからレバーハンドルへの交換です。これ提案されてる方は多いと思うんですよ。まあ、丸ノブってやっぱり握力必要やから回しにくかったりしますよね。なのでレバーハンドルの方が良かったりするんですけど、これがね、僕この5選に入れたのは圧倒的にコストパフォーマンスがいいんです。この部材代と工賃含めてもむちゃくちゃ安上がりで、さらに効果は非常に高いと思ってます。はい、ということで最後までご覧いただきましてありがとうございます。住宅改修強化はですね、利用者さんの満足度、またケアマネさんの満足度をアップする上で今の時代は絶対に欠かせないものとなりました。住宅改修をね、強い会社とそうじゃない会社と比べた時に、あなたがケアマネさんやったらどっちにお願いできますか？レンタルと販売しかやってないんですっていう会社と、レンタル販売住宅改修すべてやってるんですっていうところと、私なら全てやってるところにお願いしたいなと思います。ぜひね、住宅改修を武器にすることをお勧めいたします。はい、ということで今回のね、動画が良かったよ、ためになったよ、住宅改修うちも強化するよっていう方はぜひ高評価とチャンネル登録を忘れずにお願いしたいと思います。後藤ライフクリエーションではTwitter、Instagram もやっておりますので、そちらもフォローいただけるとむちゃくちゃありがたく思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。